今より高く飛べるはずと空にあげ不安や迷い苦しんだ分だけ決していけると分かったから重ね合った未来にこの先にはきっと僕らが見たことない景色が広がってると息を合わせて夢を並べて希望の羽広げ駆け抜けてく明日へ暑くて暑苦しいやつだけど先行にしては上出来だな。へえ、あの先行大嫌いな川本君とは思えないセリフだぞお前。少なくとも何かあっても頭から疑うやつじゃなさそうだからな。そいつここにも来たんだよ。マジかよ。新体操やるとかなんとか言っちゃってさ、こんな燃えてきやがった。なんだこれ。おい、へえ、こんな本あんのか、ちょっと見ていいか。あ、こんな本あんのか、ちょっと見ていいか。おい、新体操ってさ、女がやるもんだと思ってたけど男子も意外とすげえんだよ。いで、それがそう案外きつくてさ、今だカラコの男子新体操部に練習見てもらってんだけど、もうまた割りなきゃ悲鳴あげるぜ。もっと力抜いて、もっと膝を合わせて、もっと息吐いて、1、2、しっかり飛んで、しっかり飛べ、よし、いい感じ。体ボロボロで帰ったら速攻爆睡だよ。速攻爆睡だよ。マジか。じゃあお前らもうゲーセンとか行ってねえのかよ。んな元気ねえよ。平野もう絶対ハマるって。早く退院しろよ。手術まだなんだよ。1回目の手術今度の金曜だっけ。今度の金曜だっけか。お、部活終わったら食っからさ。食っからさ。もう信じらんねえ。今川本の口から部活ってお前変わったな。信じらんねえよ。なんだよマジ部活みたいな顔しやがって部活みたいな顔ってどういう顔だよ。そんな顔だよ。あれ、これ親からもらった顔だ。文句言うなよ。怒っちゃったね。ね、ちょっとひどいこと言っちゃったね。